こんにちは、テリーです。こんばんは、ゆっくりです。ご視聴ありがとうございます。ありがとね。さて前回は、クリーパー砂利埋め攻撃を試したり、地下で割れ穴池を見つけたりしました。しかし一時満タンだった満腹ゲージもだいぶ寂しくなってます。そろそろまたゾンビ肉が欲しいです。ところで、今まで何枚のゾンビ肉を食べたか覚えてる？そんなことよりこれからもゾンビ肉にありつけるかが重要です。さて簡易地図ですが、南北通路4本目に入りました。ぼちぼち廃坑を掘り当ててしまいたいので、今回は一気に拠点まで行きたいですね。掘り進む距離は残り450メートルほどです。なお収集済ブロックはマンネリ化しているので、今後ゾンビ肉大量ゲットできたらまた雲を狙うのもありかと思っています。さてひとまず前線に戻ってきたところです。32メートルの待機時間的には子供ゾンビはすっかり消えているはずですが、なんでかまだ聞こえます。またはいてしまったようです。もう一度32メートル距離取ってみる？移動での満腹ゲージ消耗を抑えたいですし、慢性的な土不足です。今は下をくぐって掘って切り抜けるしかないです。さて2分少々して洞窟をぶち抜きました。ここは前回掘り当てた溶岩海の洞窟の左先です。少し掘り開いてみたのですが、やっぱり廃坑はなさそうですね。そういえばいつの間にか子供ゾンビの声がしなくなっていて、ゾンビチャンスのはずですが、でも姿を見せてくれません。だいぶ警戒されてしまっている模様です。さて10分ほど掘り進んだところですが、ずっとゾンビの声聞いていて我慢ができなくなってきました。もうゾンビ掘り当てに挑みますね。何かが間違っていると思うわよ。結構頑張って掘ってみたのですが、やっぱりゾンビ掘り当ては難しいです。無理に掘り当てようとするのは間違いかもしれません。いやそういう意味の間違いじゃなくて、それからしばらく突き進んでいて、ようやく土の塊を掘り当てました。よかったです。岩や丸石もほぼ使い切ってしまって焦ってました。まだ満腹ゲージは余裕があるのでジャンプに3回分の消耗は許容範囲です。一気に土を補充してしまいます。実は今まで土や砂利は、死んでロスとすれば無駄になってしまうと思って遠慮がちに採掘してたんです。でもここまで生き延びていることを考えると、もうがっつりかき集めを解禁していい頃合いですね。そう思ってがっつり採掘した矢先に死ぬのがお約束よね。さて、長かった迂回もようやく終わりで、再び南北通路の直線上に戻ってきました。満腹ゲージがちょっと心もとないですが、ゾンビチャンスがあると信じてガンガン掘り進んでいきます。少し掘り進むとまた土発見です。今までなかなか見つからなかったのに、もう少し分散して埋蔵しててくれれば楽なんですが、まあ死ななければ何も問題ないか。でもこれでさらに死が近づいたわよ。油断が命取りだと100も承知してますし、何よりブロックが尽きる方が危ないです。さて15分ほどで次の洞窟を掘り当てましたが、特にモブの音はせず外れ洞窟です。さらに5分経過したところでまたゾンビの試し掘りしましたが、やっぱり簡単には見つけさせてくれません。でもゾンビ積極掘り当て政策は実を結ぶはずです。で、諦めてまっすぐ2分掘ったらあっさり洞窟到達です。世の中諦めが肝心なんですね。お、時間差で明かりがつきましたがまたモブがレッドストーン踏んだのかな。スケルトンに射抜かれるのが怖いですが掘り開けてみないと様子がわかりません。中央クリーパーですか。なんではしゃいでいるんですか。出番を待ってた若手クリーパーかしら。うおー、スケルトンの近づく音怖いです。で、こっちもいつの間にか明るくなってるし。とりあえずゾンビが顔出してくれましたが、若手クリーパーが前に出過ぎてて手を出しづらいです。空気を読め。
満腹ゲージ的には攻撃したくないところね。ハートの余裕はあるので爆発させてもいいですかね。引っ掛けてみます。量子ダメージは許容範囲、あとはゾンビを食い散らかすだけです。ってまだいたの。さてと、肉を持ったゾンビも待機してますね。そっか忘れてた。モブは数体まとめて同じ穴に落とせるんでしたね。さっきのクリーパーもまとめて穴に落とせばよかったです。さてしばし、緑のものを取り入れたお肉の調理が終わるまでお待ちください。口の中で弾けそうなゾンビ肉が出来上がるの？肉は1枚でした。でも手持ちの肉が2枚になるとだいぶ安心感があります。さて、スケルトンのいそうな右奥は塞いでおくとして、こちらからまだゾンビの声がしますね。怖いので長居しませんが、降りてみます。あら爆ハートにダイヤが露出してるわよ。余計なところで運を消耗したくないんですけど。3体目のゾンビは石の中にいるようです。さて、5分ほど掘り進んでみたら、ゾンビだけでなくクモの声がし始めました。川山用ではありますが、ゾンビ肉が1枚手に入るならクモの糸を狙ってもいいですね。10分以上かけて根性で掘り当てまくったら、南北通路から7ブロック東の洞窟を掘り当てました。通路上確認 OK、突入してみましょう。ちょうどはい座標15の高さの更地が広がってて行動しやすそうです。さて、ゾンビとクモがいるはずなんですが、どこ？クモは左側っぽいけど。ゾンビ来たかな。でもどこ？暗くてよくわかりません。いたー。暗い中を目立つ色で登場するベテランゾンビさんです。あれ来ない？また若手クリーパーですね。出てこないでいい時に空気を読まず存在アピールしてきます。結局普通のゾンビも来て、また緑のものを取り入れた調理ネタをやる羽目になりました。2回目なので当然ながら編集でカットです。これでゾンビ肉3枚目。あと金のゾンビが落としてくれたらハート回復できちゃいますね。ベテランゾンビさんなのできっちりドロップしてくれるでしょう。これスペース足りないです。通路に引いて調理しました。お肉が降ってきた。さすがベテランゾンビさんやることが違います。これでさらにハート回復できるわね。でも順調すぎてなんだか反動が来そうよ。慎重に行動します。雲は天井に張り付いていたのか。さて、ここまで来たら雲の糸ゲットを目指すしかないです。雲からの攻撃のダメージはハート1つ半なので2発までは耐えられます。倒すのに骨付き肉1つ分弱の消耗で済むので、十分いけそうです。気をつけないといけないのは、急に雲が降ってくることくらいですね。ちなみに高さ制限の関係で雲の下まで掘っていくしかないですが、幸いなことに堆積してるのが砂利です。もし石だったら諦めているところでした。降ってきたらすぐここに避難です。よし左確認 OK です。さすがベテランクリーパーさん良い仕事するわね。死なずに廃校までたどり着く夢が。まあいいじゃない。飢え死にするまで死なずにプレイできるほどのプレイ技術はないと、きっちり有言実行したのだし。さて、17時間ぶりの地上なんですが、全然嬉しくないです。死んだ場所は、ここでの直下掘り中にアイテムロスとしない程度離れているんですけど。でもさっき子供ゾンビの声がしてたんですよ。下手にアイテム回収しに行くと死にかねません。どうしよう。
さて5分ほどではいざ標15の高さまで戻ってきました。この高さまでなら溶岩ドボンしづらいですね。掘るだけで気楽なものです。まあたった5分の直下だものね。座標確認しつつ掘り開けて、制限外での入手物は破棄。リスポーン拠点に復帰です。何も湧いてないようです。なんて平和なんだろここは。さて、標準装備を整えたところで今回はここまでです。もうアイテムロストでいいので、次回は南北通路4本目を逆側から掘って開通させて、5本目に突入する予定です。廃坑が見つかる予定という予定じゃなかったの？それではまたね。バイバイ。